付けも無事終わりました。これからちょっとねキャンプ場の方に向かって、設営していこうかなって思ってます。なんでこの色なんだ。なんとかね立てれたんですけど、全然綺麗に貼れないですね。ちょっと僕の力不足です。でもね、2人用ぐらいで考えて買ったんですけど、すごい広さ的にはいいんで、これからどんどん活躍できるかなと思います。一番気になるのはね、あれですね、メインポールの上のキャップっすね。色がなんで色なんかっていうのが。快晴。ですね。鍋がちっちゃかったかな。おお、絶対鍋ちっちゃかった気がする。うわめっちゃ固まってる。
めておちょっと待ってあっつっつっておトラブルばっかりあっつっ完成。これ美味しいね。黒胡椒忘れました。うわ、火が通ったんでまあいいや。うまい。塩うまいです。いやーこれいいっすね。山奥で水とこれと鍋持ってガス管でこういうのを持って簡単に作れるんで、ちょっと時間かかりますけどこれうまいっすよ。ほんとこれいいわ。2人分普通にペロッと食べちゃいましたけどね。いいですよ。
ご飯は見えますかね、チゲ鍋です。嘘、豆腐チゲです。ちょっと今気づいたんですけど、豆腐は持ってきたんですけどネギ忘れました。ショック。わかるやろ今の頃は。カメラついてるから中火じゃないけどやっていきましょう。寒いな。取ったらどうなるのか寒いな。ちょっとやってみようか。ああ、違うな。キャンプっていいっすよね。好きな時に自分の食べたいものを買ってきて好きなように食べて、ちょっと余った時間はよいしょぼーっと過ごして、ほんとリフレッシュできますよね。めちゃくちゃ暑いわ。これちょっと前に買ったちょっとロンギアの夜間なのかな、これ多分夜間だと思うんですけど、すごい気に入ってますですけど、取っ手が取れるタイプというか、なんていうんだろうねこれね。まあでもケトルはケトルだと思うんで、いいっすよ、おすすめです。こうやって持ち上げれるんで。すごい。僕ね、辛いのねあんま得意じゃないんですよ。なんでしょうかね。卵入れてちょっとマイルドにしていきます。で今日使うこの卵なんですけど、あれです、岡山のゆねめファームさんの卵です。鉄腕ダッシュとかでたまに出てくる卵屋さんなんですけど、この卵美味しいですよ。食べたかったりする。難しいな。よし。
口でいただきます。うまいわ。あんまり辛くないやつ買ったんですけど、僕にはちょうどいいですね。ちょっと麻婆豆腐みたいけど、うまい。これネギあったらすっげえ最高なんだけどな。これは温めながら食べようかな。夜になると冷たい風が山の上の方から吹いてきますね。うまっ。これ飲みます。下町のナポレオンいちこです。これね、焼酎よく飲むんですけど、いちこ初めて飲むんですよ。どんな味がするんだろう。飲みやすいんでしょうね。皆さんよく飲まれるから。これちょっとすごいクーラーボックスでキンキンに冷えてるんで、ストレートでちょっと飲んでみましょうかね。ちょっと味見でいきます。うまいっすね。うまい。ちょっと甘いまろやかな感じなんですかね。先ほど火にかけたやかん、これお湯沸いたんで、今日はちょっと湯割りにしていきましょう。僕はあんまお酒強くないんで半々ぐらいで飲みます。それじゃいただきます。湯割りってどうやって飲むんだろうな。すんごい見せるんだけど。うまい。あったまりますね。熱っ。熱っ。うまい。完食です。ネギ欲しかったな。焚き火で温めるとやっぱりちょっと煙の匂いつきますね。僕いつも飲んでるこれショグリンのコーヒー UCC のこれなんですけど、安くて美味しいです。何種類ぐらい多分味があるんですけど、この青色の味が一番好きですね。
つのナポレオンを湯割りでしばいてみようかなと思います。寒いそうそう寝ようと思うんですけど、ちょっと思った以上に寒かったんで、ダウンシェラフでだいぶあったかいとは思うんですけど、一応予備でこれ電気毛布ならぬ電気ブランケット、ちょっと黒色で分かりにくいんですけど、これをシェラフの下に引いて、ちょっと今日寒いんで風邪ひかないように保険かけて、電池まだまだあります。これ2時間で切れるんだ。こんな感じです。一応一番あったかいやつで一番長いの2時間。これで温めてから寝ようかなと思います。それじゃあおやすみなさい。バイバイ。おはようございます。時刻は6時3分。これからちょっと雲海が出てるかどうか見に行こうと思います。下で待ってる。私はもうそれじゃあね、無事雲海も見れまして、キャンプ地に帰ってきました。今日はもう12時までにチェックアウトなんで、これからもう朝ごはんをささっと食べて、コーヒー飲んで、片付けして帰ろうかなと思います。結構暖かくなってる。テントのちょっとこれ結露がすごいですね。あと寝袋すごいあったかったです。最初寒くって電気ブランケットつけたんですけど、結果的に暑くて夜中目が覚めてジップ開けて寝るっていうね感じでした。寝袋ちょっといろいろ
グレードとかあるんでしょうけど、僕の数値あんまグレード詳しくないですけど、数値が600っていうやつなんで、まあまああったかいやつじゃないのかなと思います。なんかでもいいですね本当に。熱湯を入れます。麺を入れます。焼くっていうかネギだけや。ごちそうさまでした。はい、片付けも大方終わって、テント以外はもう車に積み込んでました。テント内がちょっと結露がすごくって、全体的に拭き取って今最終ちょっと乾燥待ちって感じですね。結果的に今回初めて使ったこのテントなんですけど、高さはちょっとね160あるかないかぐらいで結構低いんで、ちょっと中で過ごすには結構中腰になっちゃうんでしんどいんですけど、2人分コットを並べて寝てもまだちょっと余裕あるぐらいなんで、子供と僕は行く時にはちょうどいいのかなっていうぐらいの大きさですね。1人で過ごすにはすごい十分な広さがあるんで、ソロは結構おすすめですね。